西条管理センターにかかる諸問題について4点お聞きいたします。1点目は業者とのゴルフコンペの実施についてお聞きします。 AST 杯と称するゴルフコンペが西条職員などの参加により繰り返し行われているとお聞きしています。内容によっては法令に抵触する恐れがあると考えます。少なくとも明石市法令遵守の推進等に関する条例第3条に抵触する行為ではないでしょうか。業者とのゴルフコンペについてお答えいたします。複数の西条管理センター職員と西条で市営遭遇を行うために登録された葬儀関連商品取扱い業者の一部が定期的にゴルフコンペを開催していたというものでございます。参加していた職員及び登録業者からの聞き取りでは、当該ゴルフコンペは西条管理センター職員が中心となり、平成25年12月から平成28年10月までの約3年間に計12回開催されました。当時の所長は当該ゴルフコンペの存在を認識し、直ちに登録業者との個人的交流を改めるよう参加職員に注意を行いましたが、参加職員の甘い判断から結果としてゴルフコンペが継続されました。当該ゴルフコンペでは金銭の授受等は行われておらず、明確な法令違反はないものと認識しておりますが、市民の疑惑や不信を招く行為を禁ずる明石市法令遵守の推進等に関する条例第3条第4項の趣旨に鑑み、今後同様の事案が発生しないよう指導を徹底してまいりますので、ご理解賜りますようお願いいたします。